はい、今回ですね、ロジックがアップデートされまして、10.1 になりました。それに伴ってですね、新機能追加されていますので、今回はこの新機能に関して解説を進めていきたいと思います。今回ですね、かなり新しい音色追加されていますので、まだダウンロードされていないという方はですね、こちらを一番最初にやっていただきたいと思います。まず上メニュー、ロジックプロをクリックしていただきまして、この中の追加コンテンツのダウンロード、こちらに行ってください。このようなものが出てきます。この部分のインストールされていないコンテンツというものをですね、クリックすると、自動的にですね、入っていないものにチェックがつきますので、その後にですね、インストールをして進めてください。今はですね、すべてインストールした状態ですので、このまま進めていきたいと思います。まず一番最初はですね、このロジックのこのドラマーですね。こちらですね、ロジック10から投入されています。今までは一つのプロジェクトに一つのドラマーしか立ち上げられなかったんですけど、これがですね、複数立ち上げることが可能となっています。このようにですね、二つ以上立ち上げることができます。そしてここですね、見ていただきますと、このようにエレクトロとヒップホップ二つ追加されています。ここはですね、エレクトロを立ち上げてみましょうか。こういった形ですね。そしてプレイヤーを選択します。この時点でですね、もうすでに音が配置されているという形でパターンもですね、鳴るようになっています。はい。このドラマのですね、詳しい使い方に関しましては別動画で解説を入れていますので、そちらをご参照いただければと思います。そしてここ見ていただきますと、新しい音源が追加されています。こういったものですね。これはですね、エレクトロに特化したリズム音源と、このようにですね、キック、スネア、ハット、エレクトロでよく使われる音がですね、配置されているといった形です。もちろんこの音色、例えばキックが気に入らないとなった場合はですね、このライブラリー部分から変えることができます。キックを選択して、この中からですね、好きなものを選んでいくと。どんどん変わっていきます。またですね、こう選択したキットの詳細は、この下部分から詰めることができます。このようにピッチだったりとか、あと音の歪み具合、低音の強化だったりとか、これがもしスネアだったら少しパラメータが変わったりします。これ長さですね。変えることができたりとか。またですね、パン、ボリュームもついていますので、ハットをですね、左から鳴らす。もう一つのハットは右から鳴らすという設定も簡単に行うことができます。またですね、この下部分のこのミキサーですね、見ていただきますと、ここに三角形がついています。ここを押しますと、このドラマのキットがですね、このように表示されて、より細かくですね、詰めることができます。エフェクトなんかもこのようにかけ放題ですね。このあたりも非常に便利になっているかと思います。そして打ち込みのピアノロールですね。このあたりもかなり便利な機能を追加されています。今このような打ち込みになっています。特にドラムはそうなんですけども、このように鍵盤並んでいます。ただですね、曲中の中でこう使っていく鍵盤、かなり限られてきます。こういった場合に便利なのがこの部分ですね。こちらをですね、クリックして点灯させますと、今使っているキットだけがですね、このように並んでくれると。もちろん打ち込みもですね、いつも通りできると。言った仕組みになっています。このあたりですね、視覚的にかなり把握しやすくなっていますので、ぜひ活用していただけたらと思います。そしていつもこう打ち込みで使っていくツールの中にですね、ブラシツールというものが追加されています。これはですね、クリックしたままドラッグすると、このように連続した音を書き込めるという非常に便利なモードです。例えばこれがピアノでグリッサンドを行いたいなんていう時はですね、このように斜めにも行けますので、簡単にその効果を出すことができます。そしてですね、この機能という部分ですね、クリックしていただきまして、このタイムハンドルというものがあります。これどういうものかと言いますと、まずポインターツールに切り替えます。そしてですね、対象のノートを選びます。こんな感じですね。そうするとこのようなものが出てきます。これをですね、左右にドラッグさせることで簡単にタイムストレッチを行うことができます。ですので、先ほどのですね、グリッサンドでですね、間隔をもうちょっと狭くして、もっと早いグリッサンドにしたいなんていう時はですね、まずこのように範囲選んでしまって、これ縮めてしまえばですね、演奏が速くなりますし、これを伸ばしてしまえば演奏が遅くなると。これをですね、自由自在に編集することができるようになっています。そしてですね、この MIDI つながり。例えばリアルタイムレコーディングでこう演奏した際ですね、非常にいい演奏ができたけど、ちょっとですね、リズムが気になる。こういうことが多々あります。ただしですね、こうクオンタイズをかけると、あまりにもカッチリしてしまいすぎると。そういった場合にスマートクオンタイズという機能を追加されていますので、こちらを見ていきたいと思います。このドラムに LP をちょっと重ねてみましょうか。こういった感じですね。今ですね、16分のノリで演奏されています。通常のクオンタイズですとクオンタイズかけたいところをまず選ぶと。今16分の演奏ですので、この単位を16分に変えると。そうするとですね、こんな感じでぴったりになります。これさっきのノリとですね、中間ぐらいがいいと。まずこちらオフにしてしまって、先ほどの状態に戻します。そしてこのクオンタイズと書いてあるところですね、クリックしていただくと、この中にスマートクオンタイズあります。これを選択してください。その後にですね、こちらで16分でクオンタイズを入れます。これですね、拡大して見てみますと、若干ですね、演奏のノリが残っているのが確認できるかと思います。
こんな感じでですね、元々のニュアンスを残したままリズムを整えるということができます。で、今ちょっと頭出ちゃってますので、このような形にしましょうか。これで聞いてみてください。といった感じでだいぶ自然になっています。はい、ということでですね、ちょっと長くなってしまいそうですので、一回ここで動画を分けてですね、次回につなぎたいと思います。それではですね、次回も引き続き解説を行っていきますので、お楽しみにしていてください。今回もご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。 PC の方はスリープリークスのロゴをクリック、スマートフォン、タブレットの方は動画の下チャンネル登録をタップしてください。